沖縄。ラジオで一番多い言葉は挨拶。おはようございます、こんにちは、こんばんは、お疲れ様です、おやすみなさい。一日の始まりや終わりなど挨拶をバトンに私たちがつながっています。そして挨拶はあなたへのエールでもあります。ラジオから聞こえる声とともにあなたの日常もたくさんのエールが増えますように。世界を広げる音があるラジコ。今週の ROK 午後アーティストの空の鳴き声です。僕たちの曲相思相愛をラジオ沖縄で1週間毎日オンエアします。そして11月9日に音市場にて500人ワンマンライブします。来てください。以上、空の鳴き声でした。午後 ROK。 琉球新報のニュースを音声で聞くポッドキャスト、琉球新報ラジオ部。沖縄のニュースを分かりやすく記者が解説、琉球新報がもっと身近に。イングスブースターの見どころや魅力を語るコーナーもあります。台湾出身の記者によるプチ中国語講座もあります。詳しくはラジオ沖縄のホームページを検索。夕暮れ時から夜に向かうグラデーションタイムは夕暮れデーションタイムチョイス。一日を振り返るニュースや情報をチョイスしてお伝えします。火曜は金城七重、水曜から金曜は小橋川響が担当します。夕暮れ時は夕グラデーションタイムチョイス。11時50分です。ラジオ県民室の時間です。この番組は宅一グループマチクリーン株式会社、エナジックインターナショナルの協力による沖縄県の広報番組です。公園には遊具ないし、野球もダメだし、だからってゲームやると母ちゃんうるさいし、あーどこかで思いっきり遊びてー。